幼い頃の弟を思い出。弟さん外務省勤務でして勉強を見てあげてたんですか。全然出来のいい子でしたので恥ずかしながら私の方がいい。昆虫じゃないんだよ。足が6本。ユーリはとっても物知りです。いつも満面の笑。私に教えるのがよっぽど楽しい。服を覚えたんだ。聞いてくれ。やあユーリ君お疲れさ。全然家に帰れませんでした。ドミニクさん先日のパーティーはどう。っていうかおめでとさん。え、結婚してた。